森本則夫さん、当時17歳。爆心地から 1.1km の千田町で被爆しました。ありがたいことなんです。森本さんは当時古田国民学校の代用教員をしていました。その日は病気治療のため日赤病院に向かっていました。偶然出会った友人と立ち話をしている時に被爆し、全身にやけどを負いました。現在被爆の惨状を後世に伝えようと語り部活動を続けています。子供の勉強を見た後で自分の時間が取れる、自分の勉強ができる、そう思ってその試験に受けたんです。ちょうどあの日は日赤病院へ肋間神経痛、痛いやつで、日赤病院へ行ったんですよ。で入る前にたまたま友達と出くわして、でそのままもう道を歩いておしゃべりしたわけですね。仲のいい友達だったんですよ。ですから別れてからのことがもういろいろある、お互いにね。で何やらかんやらおしゃべりしながら、歩いててちょうど爆発に出くわしたんですよね。ただその友達に気の毒なことをしたのが立ち話する位置ですね。彼が爆心地の側にいたんですよ。ですから爆発の瞬間にその友達の影がぴったり私の上をカバーしてたから、何にもない路上だったんですけど、その友達の影が私をカバーしとったんです。ですからいわゆる熱線で焼き溶かされて丸裸になるいうことがなかったんですね。周りの人はみんななったんですけど、丸裸になってしまったけど私はなってなかったですね。でその代わりその友達が亡くなったんですよね、そこで。彼は何の遮蔽物もないのをまともに背中から浴びたわけですから、おそらくひとたまりもなかったんだろう思うんですね。でそこからもうしばらくの間失神ですね。気を失ってたから何があったんかもう全然記憶ないんですよ。もう気がついたらもう周りが真っ暗です。例のキノコ雲ができて、その一番底辺に入ってるわけですから、太陽の光が中まで届いてきません。真っ暗なんです。でおまけに音がない、静かなんですよ。他の人たちは、どうだったか知りませんけど、私の耳が変だったんだろう思うんですよ。何にも聞こえない、静かなんですよ。そのうちにまぶたがくっついてもう開かんようになってしまう。いわゆるまぶたが溶けてくっついたんですね。しばらくですからめくらめっぽうで逃げまくった。たまたまみゆき橋のたもとで後で分かったんですけど、暁部隊の連中が救護活動に入ってて、でそこら辺に転がってた人を一緒にトラックにこう積み込まれてね、で宇品の暁部隊まで運ばれたんですね。8月の25、26日から月末頃だったと思うんです。奈良県からおじきが探しに来た。うまい具合に見つかった。じゃあこんなとこにいてもしょうがないから連れて帰ってやる。そう言って奈良県まで連れて帰ってくれたんです。である場所を通りかかったらどこかの家の風呂場か何かが崩れた跡があるんです。そこに水が出てた。でおじさん水がちょっと飲みたい。あそうか、幸い出とる。
ちょっとぐらいならいいだろういうので飲んだ。ついでに見るとそこに洗面所化して鏡が残ってたんですよ。つい自分がどういう惨めな状態になってるかまだ見たことがないんですから、おそらくもう潰れてぐちゃぐちゃになってるはずいうことは分かるんです。ウジ虫なんかが湧いてるし、しょっちゅう顔から血と海が垂れるし、もうぐちゃぐちゃいうことは分かってるんですけど、どのぐらいぐちゃぐちゃかちょっと見たい気がした。で眼鏡がないから見えんでしょ。でおまけにまぶたが潰れてほとんど開かん、そういう状態で鏡のそばまでじーっともう見えるかもう見えるか寄っていった。途端におじきが大雷を落としてね、突き飛ばさんばかりに私引っ張っていった。見るもんじゃない。後で聞いてみると、おそらく自分で自分の顔を見たらこいつそっとするんじゃなかろうか、そう思ったんで、本当突き飛ばしてもええから見せとなかったって後でこう言ってくれたですね。このぐらいむごいものないですよ。たった一発落ちただけでそれまでの生活が根底から崩れるんですからね。まあうちの家は決して富豪とは言いません、上流とも言いませんけど、それこそ明日の米に困るいう状態じゃなかった。まずまず普通の生活はさせてもらえていたんです。それがたった一発落ちただけで途端にその瞬間からもうキタキリスズメの一文無しになってしまう。自分の家にも帰れんのですから、誰も帰ってないうちに勝手にうちの家は焼けてしまったんですから、たくさん物があり、まあ金にしても少々あったんでしょうけど、そんなも何も全然誰も手をつけることができない。そのうちに全部灰になってしまった。そういうものさえ落ちてなかったら私は今みたいにおそらく貧乏はしてなかったと思う。それで広島へ帰ってきたのが22年の4月。すぐにその一緒にいた友達のことが気にかかったんで、その友達の住んでた町へ行ってみたんですよ。もちろん跡も形もないんですよ。で町内の人に聞いてみると、その家は全滅だよ。誰も残ってない。家族4人のうち3人までは仏さんが見つかったけど、まだ1人見つかってない。その見つかってないのが誰かいうと、私の目の前にいた男なんです。どうして仲の良かった友達なんで、どうやってでもそれこそ道をひこじってでも連れて逃げてやらなんだんかな思うのが大きな悔いとして残ってるんですね。本当はこれは私はあんまり喋ってないんです。実はまあそのこともあるし、8月6日は私式典には出たことないんです。その友達のことを考えると、まあその友達だけではないんです。私いとこも亡くなってますしね、そういう亡くなった人のことを考えるとどうも出てくる気がせん。いつももう8月6日は家でどこにも出んと静かにしてるんです。